こんにちは、薬草の森白水道漢方アドバイザーの奥野です。今日は女性の体のバイオリズム、特に生理がある年代の方向けに、体のバイオリズムとそのバイオリズムを整えるために香りを活用する方法についてお話ししていきます。女性の体はとても繊細で、日々の体調が毎月の生理に左右されがちです。だいたい28日周期で巡っており、月経期、卵胞期、黄体期に分かれます。1日目から5日目くらいまでが月経期、生理痛、腰痛、頭痛など辛い症状に悩まされる方が多いです。生理後10日間くらいは生理から解放され、女性ホルモン、エストロゲンの分泌も盛んになるので、お肌や髪が潤ったり気持ちも安定する時期です。しかしそんな日々も長くは続かず、排卵を境に排卵痛が起きたり、 PMS 月経前症候群がひどい方は、この頃から次に生理が始まるまでの間、イライラ、憂鬱、胸の張り、頭痛、めまい、むくみ、過食など、人によって様々な症状が現れます。こう考えると、1ヶ月の間の大半は心や体に何かしらの不調が出ているのですね。しかしこういった症状がある方も、香りを味方につけると心も体も楽になっていきます。まず月経期の過ごし方のポイントは、リラックスとデトックスです。無理をしないように過ごし、月経血を順調に排出するような香りを取り入れていくといいでしょう。おすすめのアロマは、クラリセージ、ジュニパーベリー、スイートマージョラム、ベルガモット、ローマンカモミールなどがおすすめです。他には、香りがいいハーブティーや紅茶を飲んで体を温めるようなリラックスできるティータイムを設けたり、月経血を順調に排泄することにエネルギーを使えるように、胃腸にはあまり負担をかけないような食事を心がけるといいでしょう。卵胞期は月経により不足した血や潤いを補いましょう。おすすめのアロマには、グレープフルーツ、サイプレス、フランキンセンス、ローズオット、ローズマリーなどがおすすめです。血や潤いを補うナツメやクコなどを食べるのもいいですね。この頃は肌や髪がツヤツヤになる時期で、心身ともにエネルギッシュになります。好きなことをしてのびのびと過ごしてください。黄体期は子宮内に気血が集まり滞りやすい時期ですので、巡りを良くする生活を心がけましょう。おすすめのアロマは、ゼラニウム、グレープフルーツ、サイプレス、ベルガモット、サンダルウッドなどがおすすめです。いつも以上にストレスを感じやすい時期ですから、早め早めの休息をとり、心や体に大きな負担をかけないよう過ごしてくださいね。今日の動画の内容でよくわからなかったことなどあれば、コメント欄に書き込みしてくださいね。ここで一つお知らせをさせていただきます。5月30日日曜日11時から、シャトー・デュ・ボアさんのこちらのオーガニック・トゥルー・ラベンダーオイルを使ったハンドクリームを作るイベントを行います。ご興味のある方はどなたでもご参加いただけます。お問い合わせ、お申し込みは白水道リバレン店までご連絡ください。薬草の森白水道では漢方相談を行っております。お電話、オンラインでもお受け付けしております。お気軽にご相談ください。ご視聴ありがとうございました。次回もお楽しみに。